楽しんでますか？意外と知ってた。そうでもない。正直そうでもないってやつ多いな。ファーストアルバムの3曲目に入ってるんで、聴いてみてくださいね。聴けよ。これ今最後のサビギターソロ感じすぎて目つぶってたから開けたら目の前にマイクなくて全然歌えてない。めっちゃ良かった。ギターソロめっちゃエモかった。エモかった。あ、そっちがエモかった。あ、そう。いや気持ちいいです。本当にありがとうございます。このツアー本当になかなか行けない場所っていうか、行けてない場所にこうやって来ることができて、もしかしたらね、来てる人たちもフェスでは見たことあるけど、なかなかツアーには行けてないっていう人も多いと思うし、これだけになれば正直結構辛いところもあります。人も降ってくるし、今日に関しては降ってきた人がまた帰ってくるっていう、帰ってくるって思っててくださいね。昨日島根の方でやってた時は帰ってくるってあんま思ってないのか、何回も何回も同じ人がこうやってね、波に乗っちゃってて、っていうのもあったり、でも決して楽しんでるという気持ちはみんな変わらないので、上にいる人をつねったり殴ったりはしないように、セクハラとかもしないように全員で楽しんでってくださいね。よろしくお願いします。気持ちわかるよ、つねる気持ちも。俺も勝間が昔高校生の頃にダイバーで何回もこうやって上に来てめっちゃうざくて、お前一曲に4回も飛ぶなよ、俺曲聴きに来たんだよって。わかるわかる。俺ダイブしたのこっちからが初めてだからね。そうそう、そっちから行ったことなくて、よくなぜかわかんない、ちょっと外人顔だからか、俺が持ち上げるのが上手いと思ってる人がよくいて、全然力なくて無理ですっつって、全然無理で、っていうのもあったり、でも協力し合えば仲間もできると思うし、絶対に楽しい思いをできると思うので、まあ平日ですけど明日は最低の一日になるように頑張るんで、今日最高に楽しんでいっていきましょう。よろしくお願いします。じゃあもうちょっと古めの曲で、セカンドアルバムから Next song is called Confession。
ありがとう。You want me?